僕はずんだもんなのだ。今日もキャンプを楽しくするアイテムを紹介するのだ。今日は便利なパラコードについて説明するのだ。パラコードはもともとパラシュート用のロープだったけど、今ではキャンプやアウトドアで大活躍なのだ。数百キログラムもの重さに耐えられる頑丈さを持っているのだ。防災グッズとしても使えて、怪我の時の止血帯や骨折の固定にも役立つのだ。濡れた服を干すロープにもなって便利なのだ。パラコードを編むには、好みのパラコード、ハサミ、ライターの3つだけあれば十分なのだ。コイル編みは収納に便利で、コブラステッチはブレスレットに使える基本的な編み方なのだ。スネークノットはヘビのように曲がる編み方で、ストラップにもぴったりなのだ。ずんだもんも時々パラコードで遊んでいるけど、結び目がほどけてしまうことがあって悲しいのだ。せっかくだからキャンプで覚えておくと便利な編み方を少し紹介するのだ。1つ目は定番のもやい結びなのだ。強い張力がかかっても溶けにくいのだ。2つ目はとっぷり結び、ボトルや道具を持ち運ぶのに便利なのだ。3つ目は名前がかっこいいトラッカーズヒッチ、テントや荷物を強く締めるのに最適なのだ。4つ目はとても便利な自在結びなのだ。ロープの長さ調整で活躍するのだ。みんなでパラコードを編むと楽しいのだ。キーホルダーにしてつけておくといざという時に役立つのだ。頑丈で使い道が多いパラコードはアウトドアライフの強い味方になってくれるのだ。